女子です。うちの方に来ております。今から皆さんでも行こうかと思って、歩いております。今日は何の日だっけ？今日祝日ですね。祝日ですので、旗がありますね。祝日って感じです。個人的にはあんまり休日関係ないんで、この後も仕事あるんですけれども、いや天気いいしね、やっぱ休日だって人いますね。まだね、人が結構いる感じで、いやもう本当平日とか人いないからね。全然道端とかも、今日も公園とか行くとね、さすがに子供たちとか家族連れの方いっぱいいらっしゃったけど、やっぱ平日はね、本当に皆さん自粛してて、休日であっても全然人少ないですね。いやオリンピックね、どうなるんでしょうか。先迫ってますけどね、どうなってしまうのか。日々刻々といろんな情報が更新されておりますけれども、いろんな人にとっていいなんていうか結末になるといいなとは思いますけどね。何よりも命が大事かなとは思います。すごい逆光感出てますけれども、逆光のまま終わりたいと思います。ではまた。